缶コーヒーにはシリコンが入っている。そんなわけあるかい!と思った方、そんなわけあるんです。スーパーの缶コーヒー売り場で原材料欄をチェックすると、コーヒー、香料に続いてシリコーンの文字が入っている商品が確認できると思います。例えばキリンのファイヤーのボトル缶とか、このシリコーンは新種のコーンの粉末などという可愛いものではありません。ベロンベロンした素材の調理器具によく使われている、いわゆるシリコンゴムなどのシリコンのことです。日常でシリコーンという呼び方をする方は少ないでしょうが、本来のルールからすれば、私たちが利用しているシリコンゴムなどのほとんど身の回りのシリコンはシリコーンと呼ぶのが正解。シリコンは天然に存在する元素であるケイ素そのものを指すのに対して、シリコーンはそのケイ素を使用した人工化合物に対して使われるものだからです。シリコンゴムの場合は、元素そのものではありませんから、シリコーンゴムと言った方が正しいというわけです。と、こんな姑よろしく細かいことをぐちぐち指摘していると、私みたいに友達ゼロになりますから、皆さんはくれぐれもお口にチャックしておいてくださいね。ところで、シリコン自体は耐熱性があり、耐久性も高い安定した素材のため調理器具に使用することには適した素材ですが、それを食べろと言われると、いえ、お断りしますとなるのが普通です。が、シリコーンは缶コーヒーどころか他のジュースや加工食品、例えばアイスクリーム、プリン、マーガリン、ジャム、あんこ、ゼリー、ウイスキー、果ては茶碗蒸しにまで使われているのだそうです。表示義務も口に入るまでにシリコーンが消滅すれば表記不要となっているため、調理途中で添加されていても原材料に表記されていない場合もあり得るそうです。つまり、多かれ少なかれ気づかぬうちに皆さん食べちゃっているので、今更騒いだところで無駄ということです。人生諦めが肝心です。ちなみに食品内のシリコーンは滑らかにする目的や泡を消す目的で使用されています。缶コーヒーの場合はこれを入れることで缶を開けた時にコーヒーがプシュッと飛び出してくることを防いでいるのです。と、これらの情報で不安に駆られた方もいるかもしれませんが、シリコーンは基本的には体内に吸収されにくく、添加量も日本国内の食品であれば、ADI 一日摂取許容量無毒性量の100分の1を超えないように制限されているので、大丈夫っちゃ大丈夫なのだそうです。生きていくとはそういうことです。知らんけど。電話のシャープボタンはシャープではない。こちらは〇〇お客様センターです。ご解約の方は1とシャープを、やっぱ気が変わったわという方は2とシャープを、もう一度お聞きになりたい方は3とシャープを押してください。電話の自動応答システムでありがちなガイダンス放送です。この時に押せと指示される電話の下の方についているシャープボタン。音声ガイダンスもシャープをと言っているぐらいなのだから
これがシャープなんだろうと誰も疑いもせず受け入れていると思いますが、それ間違いです。電話のシャープボタンはシャープではなくイゲタです。井戸の井に桁数の桁と書くイゲタです。四角い井戸の上の縁にあった木製の囲いのあのイゲタです。シャープとイゲタでは形が違うのです。電話のシャープはどう見てもイゲタです。というか、日常生活で我々が遭遇するシャープっぽい記号は大抵すべてイゲタです。ツイッターでおなじみのハッシュタグもシャープではなくイゲタです。イゲタは和名なのでハッシュと呼ぶのも正解です。シャープもイゲタも横2本縦2本の棒がクロスして井戸のイの字のようになっています。音楽の半音上げる指示記号であるシャープは、縦棒2本は垂直に折りますが、横棒2本は半音上げるという指示のように、右斜め上に持ち上げるように書きます。右肩上がりですね。一方、イゲタは、横棒2本は水平で、今度は縦棒2本が左下に向けて斜めに引かれます。まさしく漢字の井戸のイの字のような形です。シャープは横棒が斜め、イゲタは縦棒が斜めなのです。さあ、ここで電話の一番下のボタンを見てください。縦棒が斜めに傾いているはずです。これはまさしくイゲタです。と、ぐちぐち言いましたが、シャープもイゲタもパソコン、スマホ上ではそれぞれ全角バージョン、半角バージョンを持ち、合計4種類もあります。老眼であろうとなかろうと、あんなちっこい文字の傾きを判別していちいち気にしろってのが無茶な話です。イゲタであろうとシャープであろうと、それ僕書いて、それ僕読んでりゃ、どうせバレません。世の中、最も大切なのは、それっぽい雰囲気です。江戸のうんこの買取価格は、出どころで差があった。エコで有名な江戸時代、人糞は畑の肥料になるので、専用業者が買い取っていたというのは耳にしたことがあると思いますが、その買い取り価格には物の出どころによって差がつけられていました。江戸では人糞専門の問屋として下越問屋という商売があり、江戸の町から物を買い取りし、集めた物を郊外の農家に販売していました。買取価格のトップは、富裕商人から出た物。美味しいものを食べていたため、栄養が豊富であったから。そして、街角の公衆便所から出たものも高値でした。中等ランクには、町人の住む長屋のトイレから回収したもの。下等ランクには、牢屋から回収した分、そして奥下さんから出された分となっていました。牢屋からの物が安く買い叩かれるのは理解できるにしても、奥下の物の買取価格が安いというのは意外でしょう。実はこの理由は、江戸時代の公家は名誉はあっても生活は豊かではなく、栄養が少ないと判断されていたからなのだそうです。ちなみに、町人の長屋の共同トイレから回収される物は、そこそこのお値段がついていましたが、大家さんにとっては、それはまるまる自分の儲けとなっていました。よって、
多少家賃を滞納されても多めに見ちゃう側面もあったようです。この時代からおけつを拭く紙には落とし紙が使われるようになり、トイレ内には使用済みの紙を回収するザルが設置され、人糞と紙が混ざらないようにきちんと管理されていたそうです。道にうんこ投げ捨てていたどっかのハイヒールな国と大違いです。金が絡めばちゃんとできるのはどの時代でも一緒ですね。風呂の鏡には歯磨き粉を塗るべし。風呂場の鏡、掃除のサボり具合を如実に示してくれる恐ろしき存在です。うちですか？白いですよ。真っ白です。浴室の鏡は軽度であれば、バスマジックリンやクエン酸をふわっとかけて、ふわっとこすっても綺麗になるかもしれませんが、重度になるとクエン酸ごときじゃ落ちません。そんな風呂の鏡には、モテギカズヤのモテギカズヤ使え、とモテギカズヤが言っていました。モテギカズヤとは、掃除研究家のおじさんの名前であり、洗剤の名前でもあります。自分のフルネームつけた商品作るとか、どんだけ自分好き、いえ、効果抜群の自信作という証ですね。これ買っておきゃ間違いないのでしょう。知らんけど。しかしこれ高いのです。1本2000円もするのです。2000円も払えばうなぎ屋で一番安いうなぎのかば焼き定食が食べられることを考えると、水垢ごときにそんなに払いたくないのが正直なところ。そういう方は乾いた状態の鏡に一回分くらいの歯磨き粉を塗りつけた布をこすりつけてみてください。食品ラップくちゃくちゃにして歯磨き粉を塗ってこするのも効果的です。運が良ければ水垢取れますし、運が悪けりゃ取れないでしょう。何それ、結局運かよ、と思われるかもしれませんが、そうです、運です。お宅の歯磨き粉に歯のエナメル質全部持っていきそうなくらい研磨剤が含まれていれば抜群に効果が出ますし、子供用の研磨剤が少ない歯磨き粉でこすっても、そりゃあ取れません。モテギおじさん洗剤も歯磨き粉も水垢を落とすための原理は研磨だからです。水垢の原因は水に含まれるケイ素やカルシウム、マグネシウム。これが鏡に飛び散った石鹸カスと結託し、より強固になり、どうしようもなくしてくれているので、きれいにするにはそれをゴリゴリ剥ぐしかないのです。ということで、何の薬剤使おうと、結局研磨の要素が鍵となるので、鏡には見えない細かい傷はつきますし、アホみたいにゴリゴリこすれば、目に見える傷もつきかねません。私のような賃貸住まいの方は、こんなことで、退去の際に金取られたら元も子もないので、こすらない方が身のためです。そもそも風呂の鏡を鏡として認識するからいけないのです。あれは風呂の歴史というタイトルの現代美術作品です。ズボンのチャックが社会の窓なのは、普段は見れない裏側だから。外出先で壊れて人類が最も焦る場所。それはズボンのチャック。場所が場所だけにカパカパさせとくわけにもいかず、かといって
糸で縫い付けたら次のトイレで困っちまう。ズボンのチャックが壊れると上着のボタンの紛失とは比べ物にならないほど、とても深刻な事態が発生します。そんな人類の股間と股間を握りしめているズボンのチャックは、別名社会の窓と呼ばれています。あそこから顔を出すのは、どう考えても社会性の欠如した暴れ馬。何が社会なのかさっぱりわからんと思いながらも、チャック開いてるよと指摘するのも直接的すぎるので、お宅の社会の窓、風通し良さげですわね。おほほほほ。とご指摘している方もいるわきゃないと思いますが、社会の窓は昭和23年から放送されていたNHK のラジオ番組インフォメーションアワー社会の窓に由来する表現です。この番組は社会の様々な問題の裏側を探るという内容で、普段見られない部分が見えるという意味合いから、ズボンのファスナー部分を社会の窓と表現するようになったのです。ところで私、社会の窓が外出先で壊れた時の皆さんを救いたいと、リカバリー策をネット駆けずり回って探してみました。しかし、ごめんなさい。画期的な解決策は見つけられませんでした。解決策で出てきたのは、上着で隠すか、替えのズボンを持ち歩く。そもそもチャックがついたようなズボンを履かないくらい。つまり壊れた社会の窓は現代人の英知をもってしてもどうにもこうにもならないらしいのです。万が一の時はこりゃもう開き直るしかないのです。社会の窓とはとんだ代物です。有精卵と無精卵、味も栄養も変わらない。スーパーの特売の白い卵の横に、私、特売の卵とは違いますのよ。とおすまし顔で並んでいる茶色い有精卵の卵。値段も高いし、さぞかし濃厚で美味しいことだろう。と、憧れの眼差しで見つつ一度も買ったことはないのですが、私のような特売の民たち安心してください。別に無精卵であろうと有精卵であろうと味も栄養も大差ないそうです。卵の味や栄養面を決める重要な要素は水や餌。受精していようとしてまいと関係ないのです。そして、有精卵として売られている卵にありがちな茶色い色の殻も別に美味しさとは関係ありません。色の違いは卵を産む場所の違いなだけです。一部の例外を除いて産卵環境が明るければ白、暗ければ茶色などの濃い色の卵が生まれるのです。これは鶏の外敵に卵を襲われないように環境に近い色の卵を産むという本能から来ています。卵生産者の中には茶色い方が売れるからとあえて窓のない鶏舎を作り、意図的に茶色の卵を産ませている業者もあるそうです。茶色の卵の方が美味しそうと思って吸い込まれちゃう民は、業者の手のひらでコロコロ転がされていたのかもしれません。卵だけにコロコロってな。と、ここまでの話で、有精卵も無精卵も変わらないなら特売の白卵を買えばいい。に帰着できそうな気がしますが、残念。
やっぱり有精卵の方が美味しいものに当たる可能性は高そうです。有精卵として販売するには綿鶏100羽に対して温鶏5羽以上の割合で平飼いもしくは放し飼いなど自然交配可能な環境で採卵されたものという条件をクリアする必要があります。このようなセレブな環境のもと、セレブな餌を与えられた鶏とスーパーの特売用として狭い部屋で特定の餌を与えられた鶏、そもそも食べているものが違います。卵の味は餌に左右されますから、有精卵と表記された卵を買うと美味しいものに当たる可能性は高まるのです。値段とはよくつけられてるもんです。以上のことから、今後は憧れの有精卵に対して、有精卵だけどまずい餌食わされている鶏かもしれないからうまいとは限らないというわずかな可能性に自分を納得させ、気分よく特売の白卵を買うことにいたします。目から鱗が落ちたのはイエス様の力。目から鱗が落ちる、コンタクトレンズをポロンと落とした状況を的確に表現した言葉です。出先でこれやると最悪です。見えない目で見えないレンズを探すという超ハードゲームが開始されるからです。もはや運ゲーです。いや、そういう話ではなく、目から鱗が落ちるといえば何かがきっかけとなり、急に物事の実態がよく見え理解できるようになることの例えですね。目からコンタクトレンズを落とせば物が見えなくなるのに、目から鱗を落とせば見えるようになるというのも不思議な気がしますが、実はこれ日本のエピソードに由来するものではありません。キリスト教の聖書の話が元となった表現なのです。時は1世紀、キリスト教のアンチ活動をしていたパウロという人物は突然の光に包まれ目が見えなくなります。そして、なぜ私を迫害するのか、町へ行けばあなたのすべきことが告げられるだろうというイエスの声を聞きます。その指示通り、パウロが町へ行くと、アナニアという人物が近づいてきて、イエスが私を使わしたのですと告げられます。そしてパウロの目からは鱗のようなものが落ちて目が見えるようになり、アンチだったはずの彼はイエスの教えに目覚めましたというシーンが元となっているのです。よって目から鱗が落ちるは、もともとは誤りを悟り迷いから覚めるという宗教寄りの意味合いで使われていました。後に現在のようなハッとする、急に理解するなどのような広い意味を持つようになったのです。ちなみにアンチだったはずのパウロですが、目から鱗が落ちた後は信仰を深め、キリスト教の発展の基礎を作った重要な信者の一人と称されるほどになりました。力がある人へ下手にアンチ活動をすると、自分が痛い目見るというのは、いつの時代も変わらないようです。噛みつくなら、相手選びは慎重にしないとですね。ネズミは声を出して笑っている。嬉しい時のワンちゃんも、にと口角を上げて笑っているような表情を作ることがありますが、今のところ笑うという事実が確認されている動物は
人間とチンパンジーやゴリラなどの類人猿とネズミだけです。馬などは唇ベロンと持ち上げて、イヒヒヒヒとエロ親父みたいな顔を作ることもありますが、あれは単なるフレーメン反応。匂いによって引き起こされる生理現象で、笑っていることにはなりません。猫や象やコウモリが上に唇を突き出したり、口をふわーっと開いたりする動きも同様の反応から来ていると言われています。とはいえ、人間によって笑う事実が確認されていないというだけで、笑っていないと断定されているわけではありません。意外と動物たちも各々の世界で、こっちでドッカン、あっちでドッカン、お腹抱えて大笑いしながら生活しているのかもしれませんね。ところで、チンパンジーやゴリラが笑うという事実については、人間に近い種のため納得はいくと思いますが、ネズミが笑うというのはなかなか想像がつきにくいかと思います。確認された彼らの笑うタイミングは、母ネズミに可愛がられている時や、子ネズミ同士でじゃれ合っている時、人間にくすぐられた時、私たちと大して変わらないようなのです。しかも、笑う時には声を出していることも確認されています。ネズミが不快に思っている時に出す声は2万ヘルツですが、笑っているネズミはその遥か上を行く5万ヘルツの甲高い声を出しているのです。怒っている時は、ふぅーと低い声でうなり、楽しい時は、あはははは、と高い声で笑う人間と同じような声の使い分けですね。しかし残念ながら、人間の耳は2万ヘルツぐらいまでしか聞き取れませんので、彼らの笑い声を聞き取ることは不可能です。耳の良い若者なら、怒っているネズミの声がかろうじて聞こえるかもしれない。その程度です。彼らがキャッキャウフフしている世界もちょっと覗いてみたい気がしますが、声聞こえないぐらいがちょうどいいんでしょう。音声込みで大爆笑するネズミを目の当たりにしてしまったら、ネズミ捕りに捕まったネズミにミッキーと名付けて飼っちゃいそうですもん。ほほ、作戦成功。インド映画は別にラブシーン禁止されてない。ひたすら大人数で踊り狂っている感のあるインド映画。インドじゃキスやラブシーンはご法度だから踊りで男女の恋愛の盛り上がりを表現していると思っている方も多いと思います。しかしインドには映画の最中にラブシーン禁止という法律の規制はありません。表現の程度によって公開時の年齢制限はかかりますが、それは日本の映画やハリウッド映画だって同じこと。さすがにラブシーンで全部を映すのは NG ですが、キスシーンがある映画も普通に存在します。ただ、あまりに露骨な表現のものは、宗教上の理由から上映 NG の映画館が増えたり、見ていて怒り出すような方もいるそうなので、日本よりは制作のハードルは高そうですが。ではなぜ、ラブシーン禁止でもないのに、男女の盛り上がりになると、あの人たちは突然踊り出すのか。それは、インド人が踊りが好きだから。踊りの文化の中で生活しているため、日常においても結婚式やパーティーで踊ることは普通です。また、
そのノリで映画館でも大声を上げ、指笛を鳴らし、踊りのシーンでは紙吹雪を投げ、立ち上がってみんなで一緒に踊ります。日本の映画館でこれやったら、係員から即つまみ出されるでしょうが、これがインド式の楽しみ方なのだそうです。そのため、エンタメの一つの手段として、映画の中の話が盛り上がる場所、印象に残したい場所に、あの踊り狂うシーンが挿入されているのです。なお、前編踊り狂っているイメージのあるインド映画ですが、初めから終わりまでずっと踊り倒しているわけでもありません。大部分のシーンでは普通の会話、演技も行われています。また、シリアスな内容やドキュメンタリー映画などでは一切踊りがないものも存在します。が、日本人受けはしないため、そういった映画はあまり日本には入ってこず、日本では結局目を引くザ・インドというイメージの踊りのシーンばかりが切り取られて放送されるので、インド映画イコールなんだか一生踊り狂っているというイメージが定着してしまっているのです。これには、インド人もびっくり。あ、これ、もう死語ですね。ゴリラゴリラゴリラではないゴリラもいる。ゴリラの正式名称はゴリラゴリラと聞いたことがある方は大変多いでしょう。しかし、ゴリラゴリラではないゴリラも存在するのです。というか、ゴリラゴリラは今やゴリラゴリラゴリラとなっており、しかもゴリラゴリラゴリラはある特定のゴリラを指すものとなっているのです。ゴリラゴリラ言われすぎて何のことやらわからなくなってきた方もいると思いますが、順番に説明していきますね。ゴリラはもともと一種類しかいないと思われていました。ですので、ゴリラの学名は、属名ゴリラ、種名ゴリラで、ゴリラゴリラと付けられていました。しかし、後に、このゴリラゴリラだけではない、他の種類のゴリラが3種類いることが判明したため、属名、種名の後ろに亜種名が付けられ、細かい分類が行われます。この時、もともとゴリラゴリラと呼んでいた種類のゴリラに対し、亜種名にゴリラと付けたため、ゴリラゴリラゴリラが誕生したのです。現在、ゴリラは2系に分かれています。西ゴリラ系と東ゴリラ系です。西ゴリラ系のことは学名でゴリラゴリラ、東ゴリラ系のことはゴリラベリンゲイと呼びます。もともとゴリラゴリラと呼ばれていたゴリラは、西ゴリラ系の西ローランドゴリラのこと。これが噂のゴリラゴリラゴリラとなったゴリラです。また、同じく西ゴリラ系に属するクロスリバーゴリラの学名は、ゴリラゴリラディエリとなりました。そして、ゴリラベリンゲイが頭につく東ゴリラ系のマウンテンゴリラがゴリラベリンゲイベリンゲイ、東ローランドゴリラがゴリラベリンゲイグラウアーとなりました。つまり、一緒くたにゴリラゴリラゴリラ呼ばわりしているそこら辺のゴリラのうち、本当のゴリラゴリラゴリラは4分の1種類しかいなかったのです。とはいえ、頭数としてはゴリラゴリラゴリラが最も多く、日本の動物園で見られるのも西ローランドゴリラ、つまりゴリラゴリラゴリラのみとなっています。よって動物園でゴリラをゴリラゴリラゴリラとドヤ顔で呼んでも
ちょうどどっかの国から違う種類のゴリラ借りてきていない限りは、それは合っていることになります。ふう、私今一生分ゴリラという言葉を言った気がします。緑色の青信号は、導入当初は緑信号と言われていた。青くないのに青汁、青くないのに青虫。日本には緑色なのに青と表現するものがちらほら存在します。青汁に至っては色の問題だけでなく、美味しい青汁なんて書いているくせにちっとも美味しくないというおまけまでついています。書いてること全部間違っとるやんけ。さて、そんな青くないのに青と呼ぶシリーズで最も名高いのは信号機の青でしょう。どっからどう見ても緑色ですから、自分の目がおかしいだけでみんなには青に見えてるのかもしれないと子供の頃は自分を納得させていましたが、いや、あれは紛れもない緑色です。なぜなら国際基準で交通信号機には赤、黄、緑の3色の割り当てが決まっているからです。これにより、ほぼすべての国での信号機は、止まれには赤、進んでも良いには緑が使われています。だから、日本の信号機も色味は緑色で間違いありません。ではなぜ日本で緑の信号を青信号と呼ぶのか。実は日本で信号機が導入された当初の1930年には、法令では青信号のことは緑信号と呼ばれ、色味もやや濃い緑色が使用されていました。しかし、当時の新聞が青信号と表記したことがきっかけで、世間に青信号として定着してしまい、1947年以降、法令も青信号という表記に変更されたのです。一度決めたらてこでも動かぬお役所仕事には似つかわしくない、柔軟な対応です。そして、なぜ青信号が定着したかですが、理由は日本の緑色への概念の薄さと青色がカバーする範囲の広さを原因とする説が有力です。日本では昔から新緑の青、青菜、青リンゴ、青葉など、緑色の範囲まですべて青という表現でカバーされていました。一応、平安時代末期には青と緑の使い分けはされていたようですが、そこら辺の色味を長年牛耳っていたのはやっぱり青。ということで、緑色でも違和感なく青信号と呼ばれるようになったのです。ちなみに、現状、青信号を緑色から本当の青色に変更することはできません。国際的に青色の信号は航空機などの用途に割り当てられているからです。日本では国際基準の緑信号が取り得る範囲の色度のうち、最も青寄りの色度を採用するという苦肉の策は取られていますが、やっぱりあれは緑色。残念ながら、ほーれ、青じゃないやんけ、と私のようにぐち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 言ってる奴らを黙らせることはできなさそうです。Google 検索で出口と検索すると、一番上の検索結果に Yahoo が出てくる。インターネット検索の際にお世話になる Google と Yahoo。 一昔前の日本では
Google 検索で最も検索される言葉が Yahoo であり、検索サイト経由して検索サイトを検索するという至極意味不明な事態も起きていましたが、面白いことに現在 Google 検索で出口と検索しても、検索結果の一番上に出てくるのは Yahoo Japan となっているのです。逆に Yahoo Japan で出口と検索しても Google は一番上には出てきません。コトバンクの出口という言葉に対する解説ページが出てくるようになっています。こちらは普通ですね。Google の出口イコール Yahoo Japan の表示には、ライバル企業である Yahoo を出口に葬り去りたいという Google の敵意が示されている気もしないでもないですが、実は Google にはそんな深い悪意はないようです。Google も Yahoo も検索した人が調べたいものに対して、そうそうこれこれとピタッとくる内容が上位に示せるよう、いろいろな工夫をしています。検索結果は一見、検索ワードと関連性が高い言葉がたくさん含まれているページほど上位に来ているように見えますが、実は順位を決めるには、サイトの文章の内容だけではなく、複雑な要素が加味されています。難しい話になるので、細かい話は省きますが、ざっくり言うと、Google の場合は対象のウェブサイトが他のサイトからどのように紹介されているか、リンクされているかということも重要な指標としているのです。18歳未満はこちら、18歳未満出口、出口はこちら。エロサイトの入り口でよく見かける表記ですが、こういった出口ボタンを押すとどこへ飛ぶかご存知でしょうか？知ってる！という方は、エロサイトで押したことあるんでしょうね。何回も。そう、あなたがよーくご存知の通り、その出口ボタンを押すと、多くのエロサイトでは、Yahoo Japan のトップページに飛ぶよう設計がされているのです。つまり、出口ボタンを押した本人には、Yahoo へ行く気は全くなかったとしても、Google にとっては出口に行きたい人は Yahoo Japan へ進んだと認識されています。その結果、Google で出口という言葉自体を知りたくて検索した人に対しても、あんたもエロサイトで出口押した人たちみたいに Yahoo Japan に行きたくて出口というワードを検索したんでしょ？はいどうぞ。とヤフーをおすすめしてくれるのです。普通に出口というワードを検索する人よりエロサイトの出口を押す人数の方がはるかに多いというエロ大国日本ならではの現象ですね。むっつりスケベはどんなに隠してもこういうところでバレるんです。男女で好む薬の名前が違う。傷跡を目立たなくするならアットノン。物忘れの改善にはアレデル。四十肩にはシジラック。至極ふざけた薬剤名ですが、大手のお薬はさすがです。効くかどうかはわかりませんが、一発で名前だけは頭に残るように工夫されています。さて、特に市販のお薬では、このようなすっとんきょうな名前を多々見かけますが、何も無差別的にふざけ倒しているのではなく、メインの購入者層によって巧妙に使い分けられているのだそうです。基本的に男性の場合は、わかりやすくて手っ取り早く聞きそうな直接的な名前のものを好みがち。女性の場合は
薬の内容が間接的に表現されたひねりのある名前のものを好みがちという傾向があるため、比較的男性が飲む機会が多い胃薬系には〇〇胃腸薬といった、はいこれ胃に効くよ、胃腸薬ドーンという直接的な名称が付けられていることが多いですし、女性が飲むことが多い便秘薬にはサラリン、ビスラットゴールド、コーラックなど、一見何の薬だかようわからない名前が付けられていることが多いのです。ちなみに、うんこがさらっと出るからサラリン、うんこが出てスラッとするからビスラットゴールド、先に飲めばうんこが出て後が楽だからコーラックです。おしゃれな名前つけたところで、結局出てくるものはうんこ。もう売る方も買う方も開き直って、わかりやすく丸々便秘薬にしちゃえばいいのにねと思う私は、ガスター10やパンシロンよりおっさんたちに混じって丸々胃腸薬と書かれた方を買うタイプです。パクチー嫌いは遺伝子で決まっている。パクパク食べれるからパクチー、嘘です。私の本能はパクチーを断固拒否しているので、パクパク食べれないパクチーです。コリアンダー、シャンツァイとも呼ばれ、タイ料理に限らず中国、ベトナム、メキシコ、インド、ポルトガルなど世界中の料理にちょいちょい使われるメジャーな食材です。わお、たまりませんな。ところで、パクチー好きな方に本能が拒否するなどというと大変申し訳ないですが、実はパクチー嫌いは遺伝子で決まっています。アメリカコーネル大学の研究で、パクチーの味覚には遺伝的要素があり、パクチーへの嫌悪は嗅覚受容体の遺伝的変異に起因する可能性があることを示唆しているということが判明しているのです。人間には匂いを感じる嗅覚受容器がありますが、その特定の遺伝子に突然変異が生じている人も一定数存在します。パクチーを受け付けない人の場合は、突然変異の結果、パクチーの出す芳香成分不飽和アルデヒドに対して敏感に反応するようになっているのです。そのため、あの匂いをカメムシの匂いがする、石鹸のように感じると検知しやすくなり、脳がパクチーを食べてはいけないものとして捉えてしまうのです。もちろん、この突然変異があるからいい悪いということはなく、これは人類の多様な進化の一つに過ぎません。このパクチームリムリな嗅覚受容器の変異を持つ人は、世界で約7人に1人の割合で存在しているそうです。私もその中の一人でしょう、多分。おかげでカメムシも無理です。ああ、あれはみんな無理か。そもそも私たちの鼻は、食品から発せられる匂いだけではなく、大気中の揮発性化合物を特定する働きを持っています。パクチー臭はわかりやすい事例ですが、物質を検知するレベルは人によって異なっているため、同じ匂いを嗅いでも、あなたの感じているものと私の感じているものは全く違うかもしれないのです。香水びっちゃびっちゃ振りかけて街中歩いている人なんかは、いろいろな嗅覚遺伝子が変異しまくっているのかもしれませんね。勘弁してほしい。将棋の棋士は引退しても棋士のまま。目の上のたんこぶに、た
頼むからさっさと引退しろ、退職しろと心の中で願った経験、誰しもがお持ちでしょう。嫌いな人だらけの私は、中学の部活の先輩に始まり、今まで数多の人物に、さっさと引退しろ、退職しろと願い続けてきたものの、一向に効果はありません。悲しい。さて、現役引退というのは、どの業界にもあることです。プロ野球選手しかり、プロゴルファーしかり、警察官しかり、その業界を引退した人がテレビや雑誌に出る際は、今度は専門家、経験者として、元プロ野球選手のような、元〇〇という肩書きをつけて登場するわけですが、現役引退しても、元〇〇とつかない業界があります。将棋界です。将棋界においては、プロの棋士は現役引退をしても肩書きはプロ棋士のままなのです。公式戦に出なくなっても、日本将棋連盟に所属する棋士であればプロ棋士であるからです。最近テレビでとーんと見かけなくなった加藤一二三も2017年に77歳で現役を引退していますが、彼の正しい肩書きは未だプロ棋士。株主優待の桐谷さんももともと7段のプロ棋士でしたので、自転車しか漕いでいなくても現在もなおプロ棋士なのです。テロップで元プロ棋士との表現も見かけますが、あれは誤りとなります。正しく書くなら引退棋士、退役棋士といったところでしょうか。現役を引退したプロ棋士は公式戦には出なくなります。では一体何をしているかというと、そりゃ一日中自転車漕いでいる人もいますが、指導対局や執筆、イベント出演、アマチュア大会の審判など、プロ棋士として将棋に関わる仕事をする方も多いそうです。なお、日本将棋連盟からも抜けてしまえば、肩書きは元プロ棋士となります。これでやっと元プロの称号を獲得できるのです。つまり、将棋界の目の上のたんこぶは、基本的には一生目の上のたんこぶのままということですな。あ、ひふみんのことではありませんよ。あの人が先輩なら、かわいいからずっといてほしい。マーライオンは、マーメイドライオン。世界三大がっかりスポットの一つとして名高いシンガポールのマーライオン。伝説の獅子のような口を広げ水吐き出すその様を見るに、古い歴史を持つなんかすごいものかと思いきや、ほんの50年ばかり前にできたコンクリート製の像です。50年前を意外と最近と言ってしまうとあれですが、自由の女神だって130年ぐらい前のものだし、奈良の大仏に至っては1270年も前に建てられたものであることを考えると、大した歴史がない、いえ、今から紡がれる新たな歴史に期待が高まる現代文化の象徴的な代物です。マーライオンは上半身がライオン、下半身が魚でできています。マーメイドとライオンでマーライオンです。そのまんまです。そんなマーライオンですが、一応ライオンと魚になった理由は存在します。上半身のライオンは11世紀のとある伝説から、
マレーシアの王族が対岸に見える大地、シンガポールを目指して航海に出たところ、途中で海が激しく荒れてしまいます。そこで被っている王冠を海に投げると、海は静まり、無事にその大地にたどり着くことができ、さらにその時ライオンが現れて、その王族にこの土地を治めることの許しを与えたというのです。マーライオンの上半身はこの時に現れたライオンを表しています。しかし実際にはシンガポールには野生のライオンは生息していません。よってこの時見たのは虎だったのであろうとも言われているそうです。おい、そのままそれで像作るな。そして下半身の魚はシンガポールが昔古代都市テマセック、ジャワ語で海であったことの象徴。王族はその大地をライオンを意味するシンガ、都市を意味するプーラからシンガプーラと名付け、マーライオンを国の守り神として祀ったという伝説もあるそうですよ。人魚姫のようにその形で海から出てきたものを像にしたならまだしも、海と見間違えのライオンドッキングするとか、センス大爆発です。本場のパエリアは魚介で作らない。エビやでっかいムール貝など海の幸がたっぷり入った黄色いご飯、パエリア。イオンでもパエリアセットは魚コーナーに置いてあります。良いお値段するため買ったことはないので、うまいかまずいかは知りません。さて、そんな魚介たっぷりでおなじみのパエリアは、スペイン料理です。発祥の地バレンシアでは、毎年国際パエリアコンクールなるものも開催され、世界一のパエリア職人の称号を得るべく、凄腕パエリア職人たちが集います。そのような場で作られるパエリアならば、さぞかし高級食材が大量にぶっ込まれた、それはそれは成金チックなものなのだろうと、期待に土器がムネムネしちゃいますが、完成品はどれもこれも拍子抜けするほど地味なものとなります。伊勢海老の命もございません。理由は、競技対象が発祥地のバレンシア風のパエリア、パエージャ指定となっているからです。日本では豪華な魚介類で作るパエリアですが、本場のパエリア、パエージャは、基本的にウサギ肉、鶏肉などの肉を使って作ります。この大会では、食材は主催者側が用意したものを使う、というルールがあり、用意されるのは米、鶏肉、うさぎ肉、モロッコインゲン、ガラホンという白インゲン豆、トマト、サフラン、オリーブオイル、塩、水。ここにカタツムリ、アーティチョーク、ローズマリーが入る場合もありますが、ブイヨンなどのスープも特に使わず、肉の旨味とオリーブオイルで炊くため、非常に地味な、いえ、食材の旨味を生かした奥深き料理となるのです。これが本場のパエリアです。海に近い地域では中に魚を入れることもあるにはあるそうですが、本場のパエリアは基本的にはお肉がメインなのだそうです。また、この大会に限らず現地人は赤ピーマン、ミートボールを入れるのはセーフだけどグリーンピース入れたらパエリアとは言えないといった絶妙に何なのかわからないルールのもとパエリアは厳格に扱われている模様。とにかく
何でも高い系の食材入れときゃうまくなると思って魚介ぶち込んじゃっている我々は反省した方がいいのかもしれません。